11分でわかる、三方ヶ原の戦い。3。1571年、そんな信玄に朗報が届きました。氏政が同盟締結を持ちかけてきたのです。信玄はこれを受け入れ、同年に同盟締結となりました。東の脅威が消えた信玄は1572年、ついに徳川領への侵攻に飛びかかるのです。1572年10月、信玄は徳川領への侵攻を開始します。信玄は軍を本隊と別動隊に分けます。本隊2万は駿河経由で、別動隊5000は信濃経由で進行。武田軍本隊は10月下旬に高天神城を攻め落とします。高天神城が攻め落とされたことにより、少し北にある掛川城の徳川軍は城から出られなくなってしまいました。